こんにちは、リセロインテリアの浜田です。今回はダイニングに適したソファーの選び方です。くつろいでゆったり食事ができることがダイニングにソファーを合わせる魅力ですよね。ただリビングのソファーを選ぶ感覚でダイニング用ソファーを選んでしまうと食事がしづらく不便になってしまう可能性があります。そこでダイニング用のソファーを選ぶとき特に注意したいポイントを3つご紹介します。ポイント1つ目、座面は片目を選ぼう。ポイント2つ目、座面の奥行きは浅めを選ぼう。ポイント3つ目、お手入れしやすいソファーを選ぼうです。それでは早速見ていきましょう。まずポイント1つ目の座面の硬さについて、ソファーで食事をするときはお料理を取る、背もたれにもたれるなど前後の動きが意外と頻繁にあります。その際座面が硬いと姿勢が安定して前後の動きがスムーズになりお食事がしやすくなります。逆に座面が沈み込む柔らかいタイプだとこの前後の動きが不安定になります。ダイニング用のソファーを選ぶときは座面が沈み込まない硬めをおすすめします。続いて2つ目のポイントは浅めの座面を選ぶことです。浅めがおすすめな理由はまず姿勢が良くなること、そして深く座ると床に足がつきやすく自然と姿勢が立ち上がります。座面が浅いとリラックスしながらもきちんとした姿勢で食事をすることができます。画像のように座面が深いソファーだと先ほど解説したお料理を取る、もたれるの移動が大きくなります。座面が浅いとこの前後の移動も小さくなるのでお料理やグラスを取ったりする動作の負担が軽減できます。ちなみに浅めは奥行き45センチ前後を目安にしていただくといいかと思います。そして最後に3つ目はお手入れしやすいソファーを選ぶこと。料理の食べかすがこぼれたり飲み物や調味料がこぼれてしまったりとダイニングはリビングと比べ汚れが生じやすいスペースです。なのでもしソファを汚してもクリーニングができるカバーリングタイプのソファを選びましょう。それでは今回の動画のまとめです。ポイント1つ目、座面が沈み込む柔らかいタイプではなく姿勢が安定し前後の移動がスムーズになる固めの座面を選びましょう。ポイント2つ目、前後の移動が少なくなり姿勢が立つ奥行きが浅めのソファを選びましょう。ポイント3つ目、常に清潔な状態が保てるようにお手入れしやすいカバーリングタイプを選びましょう。この3つのポイントを押さえれば食事がしやすいソファーを選んでいただけます。ぜひご参考にしてみてください。ゆったりくつろぎながら食事を楽しんでくださいね。ということで今回の動画が参考になったという方はグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたします。他にもわからないことや気になることがあればコメント欄にコメントお願いいたします。ありがとうございました。